どうも、認知プロファイリング探偵ひまぞれあかねです。助手のなるこです。ですね。産経新聞の朝刊に載ったのでお知らせです。産経新聞朝刊デビューする一般人男性。じゃ、記事読んで。性暴力や虐待などの被害を受けた若年女性らに対する東京都の支援事業をめぐり、受託した民間事業者の会計報告に不正があったなどとする住民監査請求を受け、都が異例の再調査を勧告された。監査結果では経費精算の一部に不備が指摘されたが、この事業者以外の会計書類の確認も十分に行っていなかったことが新たに判明。公金が投入される事業として都の制度運用のずさんさが浮かび上がる。この事業者イコールコラボですね。それ以外、つまり破産団体の話も出てきました。僕は言いましたよね、若草ボンドパップスコラボのうちコラボが一番マシなくらいだって言いましたけど、それを産経新聞の朝刊で確認することになるなんて聞いてないんですよ。続けて。問題となっているのは、厚生労働省が平成30年度に都道府県主体でモデル事業を始め、令和3年度から本格実施している若年被害女性等支援事業。都の事業を受託した一般社団法人コラボ2等夢の代表の会計処理に対し住民監査請求が行われ、昨年12月末に監査結果が示された。都監査院は税理士らへの不適切な報酬や領収書のない経費、1回あたりの支出が比較的高額で妥当性が疑われる食事代や宿泊代が一部計上されていると指摘。実際とは異なる備品や購入していない備品の存在も明らかにした。不正会計との訴えの大半は妥当ではないと退けたものの、都に対し2月末までにコラボの事業実績額の再調査を指示した。不適切な委託料があれば返還請求するよう求めた。ここまでは気質の情報ですね。こっからっす。とはこの事業をどのように運用しているのか。実施要項などによると、企画提案方式で委託先を募集し、3年度は若年女性支援に実績のあるコラボを含む民間4団体を選定。上限2600万円の委託料は契約後に先払いし後に清算する形としたが、事業者の財務力などを考慮した結果、都福祉保健局で法的問題はないという先払いなんですね。これは概算払いといって、先に全額を渡して後から余った分戻してね、使い切ってたら戻さなくてもいいよってやり方だね。この概算払いは原則少額の場合や、その必要に迫られた場合じゃないの。コラボは体力あるし、後払いでも全然いけるよね。ゆり子、領収書なしでもお金の末尾が丸められて1000円単位でも満額の公金がもらえる。その理由には概算払いもあったんですかね。続けます。当局は繁華街での見回りや自立支援などの事業実施を確認しているとの立場で、今回の監査でもこの点は特段の問題がないとされた。ただ事業実態を裏付けるはずの経費処理に疑問符がついたのだ。これに対し当局は、委託事業などの場合に会計検査を除外できると定めたとの契約事務規則を根拠に検査は不要だと主張する。しかし同規則を管轄すると財政局は、検査をしない場合もそれに準じた確認は行う必要があると説明。監査で領収書の不備などが明らかにされた以上、確認が十分だったのかは疑問が残る。おお、なんかすごいこと言ってません？会計検査を除外できるから検査は不要だと跳ねのけようとした。でも財政局から待ったがかかった。そういうことですか。これ、知らない。僕は住民監査請求出しただけだし、都庁内のパワーバランスとかルールとか知らないよ。知らずにこんなイベントを起こさないで。続けます。都は今回の監査とは別に、今年度から前年度の事業記録や帳簿などのチェックを始めた。ただ着手したのは年度初めから8ヶ月が経過した昨年12月になってからで、コラボ以外の3団体の分は未だに手つかずのままだという。えい、3団体って若草ボンドパップスですよね。えい、住民監査請求とは関係なく、コラボは会計検査で領収書チェックをしたのに、3団体はまだそれもやってない。都庁担当役人は若草ボンドパップスコラボについて、領収書をこれまで一度も確認したことがないらしいから、WBP についてはまだ領収書は存在すら不明だね。普通、コラボを検査したら残り3団体も一緒に検査しますよね。同じ若年被害女性支援事業なんですから。普通なことなんて今まで起こったかい？後にずらした方がごまかす工作がしやすいという見方もできるね。はい、続けて。ぴゃい、会計書類の厳密な審査は、と、事業者双方にとって負担となる。それが事業の停滞につながれば本末転倒だが、監査院が指摘するように、公金を使用する事業である以上、一定水準でのチェックは必要だ。
事業全体を所管する加藤勝信厚労省は、今月6日の記者会見で、都の再調査結果などの報告を踏まえ、必要な対応を行っていきたいと述べた。元経済産業省の官僚で、民間への補助や委託事業などに携わった経験がある宇佐美典也氏は、今回のように、サービスの委託の場合、成果物の定義が曖昧だ。事業実態の把握だけでなく、委託事業と自主事業を切り分けるための会計検査が必要だと、都の対応に疑問を呈する。その上で、委託事業ということで、公金管理が甘くなっていなかったか。会計管理などがより厳格な補助事業として仕組みを見直すべきだと訴えた。2月28日の結果に向けて、いよいよ大ごとになってきたぞ、って感じだね。一体どうなるんですかこれ。知らない。2月28日を楽しみに待とうね。毎日新聞の恣意的なインタビューしたくせに使わない宇田川遥香記者や、支える会にメンバーとして名を連ねながら記者質問をしてた訴訟予定の望月磯子記者とは違って、ちゃんとしたインタビューでした。それではまた次回お会いしましょう。